こんばんは。こんばんは。ありがとうございます。こんばんは。や。や。こんばんは。こんばんは。ありがとうございます。や。こんばんは。こんばんは。握手会お疲れ様、ありがとうございます。こんばんは。や。や。何ですかその挨拶は。最近の私のショールームの挨拶です。や。ガッツ風かなんか移動の車とか電車とか寝ちゃって声がなんか寝てたみたいですいや寝起きみたいな声です。声があれなんです。イベントお疲れ様でした。めっちゃ楽しかった。ありがとうございます。来てくださってバドミントンやりました。移動中はマスクしてなかったですね。風邪なので風邪じゃないです。体力測定やりました。バドミントン見ててありがとうございます。こんばんはですわ。こんばんは。また痩せた？本当に言ってますか？痩せてないですよ。筋肉痛なってないです。朝から握手言ってよ。ありがとうございます。モバメ取るね。ありがとうございます。髪切ってないです。31日の公演行くよ。ありがとうございます。モバメいつから2月1日です。イベントオツでした。ありがとうございました。のんちゃんに身長測ってもらってありがとうございました。来てくださって1日名古屋のりなさんありがとうございました。野垣さんきっと好き白い服が似合ってて可愛いね。清楚な感じありがとうございます。モバメわかんない言っちゃった。自己紹介して、高校2年生17歳の野垣美希ですわ。握手会慣れましたか？なんかあんまりうまく話せないんですけど、最初よりは慣れました。なんか後からあれ言えばよかったってなるんですよ。全然あれなんですよ。ショールームのノリでいいよ。なんだろう、なんかでも結構私なんかショールームでなんか言われてもあれなんですよ、みたいな感じになるじゃないですか。握手会は時間が限られててちょっと無理なんですよね。5日の公演当たった？
俺の次に可愛い拍手して元気もらってありがとうね。ありがとうございました。須田さんと話せてないんです。パーチー公演出てます。バドミントン楽しかったですわ。ありがとうございました。1月31日行くね。当たりすぎ麺ジロさんハートありがとうございます。バドミントンも強い？バドミントンはちょっと普通です。バドミントンの時あかりんさん隣にいました。浅井優香さんとやってましたね。フリースロー意外と上手なんですよ。私今日はできなかったんですけど、意外と上手です。頑張りったんさん、くまありがとうございます。森岡さん来てくださいましたよね。ありがとうございます。エアサッカーやってないです。今日は体力測定の方にたくさんいました。28日行きました。ありがとうございます。右手の握力測ってもらゆうすけさん。ゆうさんですか？野々垣さんと同じぐらい握力計と握手した28日ってありがとうございました。ののちゃんと写真撮れた。ありがとうございます。握力読めるの読めますよ会えて嬉しかった。ありがとうね。ありがとうございました。今日やっとののちゃんに会えてありがとうございます。のの楽器と結構得意です。ののちゃんやっぱり天然だった？そんなことないですよね。九九も得意？九九普通ですよ。固まる？握力5ぐらいだったら違いますよ。測りましたよ、ちゃんと。あれで、握力計で。測ったら、12とかでした。でも60いった方がいたんですよ。すごいですよね。リンゴ潰すって60じゃないですか？ 50 か60ぐらいですよね。握手してる時の握力が5ですか？なるほど。握力がお弱い。握力はお弱くて、頭はお強いです。頭弱いって言われるんですよ。また会いに行っていい？ぜひ来てください。ののちゃんに似ています。どういうことですか？
8×6 は8648。ラケット振ったらラケット飛んでった？正解でーす。携帯あります。握手会でもめっちゃ言われました。携帯あるって。ジロさん、花束ありがとうございます。アトラクションのいる場所決まってるの？決まってないですよ。なんか、普通に握手と握手の時間が結構あるので、普通になんか、行きたいなーって思ったら、適当に、マネージャーさんとかに、どこ空いてますかって言って、行きたいですって感じです。途切れ途切れですか？みんな言ってますね、止まるって。なぜですか？なぜだ？なぜですか？スムーズですか？スムーズな方もいるらしいです。Wi-Fi いつも通りですよ。会場で冷えたスムージー？スムーズ。チュリくん欲しいですか？あっちの部屋にいるんですけど。野崎さんの真顔好き？真顔です。いらないあげないです。野崎美希はどこ？ここです。やあ。他のメンバーとの握手見られてるの恥ずかしい。私ガン見してましたね。よく見てます。チリくんちょうだい。あげません。めっちゃ、だって私して誰も次来なかったらもうこうやって見るしかないじゃないですかガン見していました。そこで真顔ののちゃんに行けなかったけど、あみちゃんとあつみあやちゃんと北川よしのちゃんに行った。そうなんですね。次はぜひ私もアトラクション今日はバドミントンとお化け屋敷と身長と握力と誰だろうです。やあののちゃん。やあなんか省略しましたか？お化け屋敷めっちゃ怖かったですよ。昨日入ったからもう大丈夫だと思って普通にわーって行ったんですよ。そしたら最後の最後によし着いたと思ってよしと思ったら諏訪さんがわーって言ってきて、もうそこで泣きましたもん。お化け屋敷は私最初から入らせてもらったんですけど、めっちゃ怖い。めっちゃ怖かったです。本格的でした。ミーポポと岡田美久ちゃんと一緒に「諏訪さん!」って言って
泣いてました。ねがいちゃんが泣き顔可愛いって言ってた。ホラーハウス30分くらいいました。野垣美希は SKE ですか？ SKE の研究生です。おすすめのアトラクション、おすすめは、でもバスケは入って勝ったらツーショットとサインだからすごいお得かなって思います。入ればですけど、勝てば、そうです、勝てばですけど、勝てばすっごいお得です。バスケ上手。私バスケはできないんですけど、フリースロー近かったから簡単に入っちゃいました。チリくんが隣の部屋で呼んでる、聞こえますか？隣の部屋で呼んでます。結構入ってた。ちょっと申し訳ない気持ちになりました。バスケ顔ですか？私運動できそうですか？チリくんって夜中も起きてるの？夜中電気消す。女性ファンの時外してたの切れた。だってなんか後ろの方で女のファンは大事だみたいに言われて、もう怖くてでも結構外そうとしても外れないんですよね。結構なんか本気でやると外れます。普通にやると入っちゃいます。なんかポイってやると入っちゃいました。初見です。ありがとうございます。天才型？何ですか？天才型？もうあと10分なのですか？写メ撮れるもん、写メ撮れます。バスケのセンスありますか？漢字苦手じゃないですよ。ボケのセンスはある。そんなことないですよ。メンバーは近かった。女性児童メンバーはすっごい近いんですよね。男性との差すごいですよね。ストラックアウトも写メも他のファンに見られてて恥ずかしかった。そうですね。確かにめっちゃ人バーですもんね。バドミントンとかもめっちゃ人バーだから恥ずかしいですよね。人バー。1号館は寒かった。確かに寒かったですね。あと9分。オランダ
2号館暑かったですか？普通くらいでしたよ。握手行きたいけど他のメンバーと何話せばいいかな。なんだろう。なんだろう。そう、それですよね。私もよく悩みました。でも大体その子のブログを見てそれについて質問するみたいなでした。全力の8ポーズわかんない。わかんない。全力のって何ですか？PPAP っぽい。あ、いいですわ。メガネ？あ、こうなりましたね、最初。まとめ出しってあるの？まとめ出し今日はなかったです。8期生今日はなかったです。昨日今日は。8期生いいね。ありがとうございます。スローでもう一度。はい。シュール今度握手行っても良いです。ぜひ。8期生応援してるよ。ありがとうございます。おやびんさん、ハートありがとうございます。フクロウのもの、フクロウって動かないんですよね。こんなんです。フクロウ。うまいですよね。本当にこんな感じですよ。ポーズは目の前、腕の前、ここら辺ですね。胸の前です。今見えないからこの辺でやってるだけで、本当はこうです。フクロウミキちゃん、ちょっと嬉しい。あと5分ですか？大変だ。それでは、ハト大変だ。1位じゃない。ランキング発表。13位、森岡さん。ありがとうございます。12位、ハイジさん。11位、ジロさん。10位、はるかさん。9位、J10 さん。8位、きよさん。7位、くーちゃさん。6位、アルヒデアエスさん。5位、家政婦のまるまるさん。4位、アイリスさん。3位、水族館さん。2位、がんばりったんさん。1位、ロッキーさん。ありがとうございます。ありがとうございました。皆さん
見てくださってありがとうございます。パチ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 。なんかだいたいこの13人中1人は難しい英語の方がいるんですよね。絶対います。難しいです。読めないですもん。英語勉強しないと英語勉強しないとですね。ですわ今度難しい英語の名前にしとくやめてください。読めないです。公園ではのの財布っていいですか？お願いします。やったー。スクショタイムしましょう。何にしますか？ポーズ。何しますか？白と水色です。チュリくんカラーです。ローマ字は読めます。やオランダ人ポーズって何ですか？デスワポーズ何ですか？日本語読めますよ。ののさいしか振らねえ。本当ですか？ピヨポーズこれですか？オランダポーズを開発したら面白そう。面白そう。確かに。オランダポーズ。でもオランダに失礼ですよね。オランダの方に。チリくんが泣いてるね。聞こえるんですね。あと1分。ありがとうございました。今日来てくださった皆さん、5371名の皆さん、ありがとうございました。おやすみなさい。バイバーイ。ありがとうございました。また来てください。メールもよろしくお願いします。バイバーイ。バイバーイ。切れない。誰もありがとうございます。バイバーイ。ですわー。バイバーイ。バイバーイ。ありがとうございました。両手両手で終わらない。1分って長い。あと10秒。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。